京都で行われる桜パレードで出雲商業高校さんと松井商業高校さんとは3校で交流会をさせていただいたり、2年生の時には松井商業高校さんと合同練習をさせていただいたりしました。そして3年目にして出雲で演奏する機会をいただき、私たちも出雲に対しては不思議な縁を感じています。そしてまた今日一緒に演奏することができ、本当に嬉しく思っています。本日お越しいただいた皆様との縁も大切にして、明日の境内で行われるパレードと合同の奉納演奏も部員一同頑張りますので、よろしくお願いします。それでは準備が整うまでもうしばらくお待ちください。
はウィンターゲームズセレブレーションラナベイベイビーオーバーザレインボーです。続いてお送りいたしますのはスリラー。ユーキャンとストップザビートムーンライトセレナーでシングシングシングです。皆様おなじみの曲も多いかと思いますので、どうぞご一緒にお楽しみください。それでは最後までお楽しみください。
す。